チャーヌビクの村。村からは、リシン・オージー・ケリンゲンの二つの岩が見える。チャーヌビクとは、デンマークのフェロー諸島、ストレーモイ島北部の高い山に囲まれた村。集落は二つの大岩、リーシン・をケリン銀を見通せる湾の奥に位置している。村の古い境界は1858年に山を越えた先の小さな村作村に移された。 現在のチャーヌビク教会は1937年までに建設された。1956年にはバイキング時代のいくつかの墓が発見された。標高152メートルにある墓からは1000年頃の女性とケルトの制銅性の輪のついた針が発見された。これはフェロー諸島のケルト語からの釈用語にも見られるように北欧からイギリスへの入植者とフェロー諸島への 入職者とのつながりの証拠だと考古学者によって解釈されている。チャーヌビクの文化としてキンゴコアという賛美歌が広く知られている。キンゴコアは家や教会で歌われるデンマークの司祭トマスキンゴの賛美歌である。古代から何世代にもわたって続くフェロー語の伝統を守ってきた。合唱団は2003年、2006年、2009年、2012年、 2015年、2018年にデンマークでツアーを行った。2021年時点でも存在しており、フェロー諸島のどこにもチャーヌビックほど強くトマスキングを称える伝統的な歌はない。村の周りには砂浜とサクソン村へのハイキングコースがある。チャーヌビックからは村の近くにある高さ133メートルの切り立つ。 崖のようなスタックル島への旅行が年に2回手配されている。ストレーモイ島からスタックル島の間の移動は垂直な山の側面の間に張られた工作で運行する無害のゴンドラで行われる。AB、キンソングアイランマーク。2020年2月3日閲覧。ありがとうございます。